ニーチェの名言。人間は行動を約束することはできるが、感情は約束できない。なぜなら、感情は気まぐれだからである。脱皮できない蛇は滅びる。その意見を取り替えていくことを妨げられた精神たちも同様だ。それは精神ではなくなる。復讐と恋愛においては、女は男よりも野蛮である。人は自分の認識を他人に伝えると、もはやその認識を前ほどには愛さなくなる。多く考える人は党員には向かない。というのは、党派などを突き抜けて考えてしまうからである。表にはさながら悪意のごとく振る舞う気ぐらいの高い慈愛もある。本をめくることばかりしている学者は、ついにはものを考える能力を全く喪失する。本をめくらないときには考えない。成熟とは、子供のとき遊戯の際に示したあの真剣味を再び見出したことである。男たちは自分の職業が他のいかなる職業よりも大切だと信ずるか、自分で思い込ませる以外にその職業を持ちこたえることはまずできない。母親は息子の友人が成功すると妬む。母親は息子よりも息子の中の自分を愛しているのである。男が本当に好きなものは二つ、危険と遊びである。男が女を愛するのは、それが最も危険な遊びであるからだ。孤独なものよ、君は創造者の道を行く。話題に窮した時に自分の友人の秘密を暴露しないものは稀である。人生は常に頂上に近づくほど困難が増してくる。寒さは厳しくなり、責任は重くなる。不当に非難することより不当に称賛してしまうことの方が良心の呵責を呼び起こす。人間は恋をしているときには他のいかなるときよりもじっとよく耐える。つまり、すべてのことを感受するのである。人々はあなたの美徳によってあなたを罰し、あなたの過ちによってあなたを許す。無双家は自分自身に嘘をつくが、嘘つきは他人にだけ嘘をつく。天国には興味深い人たちが一人もいない。信念は真実にとって嘘よりも危険な敵である。実存主義の代表的な思想家の一人として知られるフリードリヒ・ニーチェの名言をご紹介させていただきました。